ご覧いただきましてありがとうございます。今日は前回に引き続きパリ郊外シャトゥで行われていた飲みの市の様子です。正式にはシャトゥのフェアとウェブサイトには書かれているので、アンティークフェアと呼んだ方が良いイベントです。お皿から家具などの調度品までさまざまなヴィンテージ品やアンティークの品々が売られています。郊外列車 A 線に乗り、パリ中心地から約20分ほどでルエール・マルメゾン駅に着きます。ちなみにルエール・マルメゾンにはナポレオンの王妃だったジョゼフィーヌにゆかりのあるマルメゾン城があります。駅から飲みの市会場まで無料の送迎ミニ列車が出ています。一番出口を目指して改札を通り、外に出ると目の前がミニ列車の発着所となっています。だいたい30分に1本で、昼休み1時間は運休しているのでご注意ください。帰りの時刻もチェックしておくと良いかもしれません。ミニ列車がやってきました。早速私も飲みの市会場へ出発です。もう一つの最寄り駅、シャトー・クワシー駅からの徒歩での行き方については、私の過去動画をご覧になってください。こちらはお気に入りスタンドの一つです。いつもとても美しいものが売られています。今回も私の音声なしでゆっくりご覧になってください。カンパニュールシリーズの青と赤色がありました。ジエアンのポリクロームです。サルグミンヌのグロゼイユシリーズです。バルボティーヌのお皿も綺麗ですね。仕切りがあるので、こちらはアスパラガス用でしょうか。サルグミンヌです。美しいポリクロームの商品がいくつもありました。サルグミンヌです。じっくりご覧になってください。サルグミンヌミントンです。エッグスタンド、かわいいですね。
見た中で一番美しいなと思ったのはこちらのお皿です。残念ながら予算に合わず購入できませんでしたが、見ることができて嬉しかったです。ショワジールロワのイエナシリーズ、こちらの窯元はわからなかったのですが、素敵だなと思いました。サルグミーヌでしょうか。素敵なスーピエールです。スタンドの前に置かれているこちらはお買い得コーナーです。お皿は1枚5ユーロと書かれています。ディゴワンサルグミンヌディルシリーズです。際限なく一枚一枚ずっと見ていたいのですが、そろそろ次のスタンドに移動します。ここからの撮影はアンティークフェア開始初日ではなく3日目に行ったのですが、初日に気がつかなかったものや追加の出品もあり、新しい発見も多かったです。規模が大きいので何度も訪れたくなる飲みの市となっています。こちらは先週配信したシャトー飲みの市パート1でもお見せしたスタンドですが、ショーケースの中にまだまだ見応えのあるものが詰まっていました。ジーアンです。この日は友人と一緒にのんびり来たのですが、いつも食器ばかり写してしまうので、今回友人が気になったお皿以外のものも少し撮影しました。アクセサリーもいろいろ売られています。こちらは暖炉用の道具です。パリは火災予防のために暖炉は使えないのですが、飾っておくだけでもかっこいいですね。夫の実家はパリではないので、暖炉を活用していて暖かいです。ソーイングセットを入れる木箱、木が良い色ですね。土日に行くと仮装なさってる人にもお会いできます。皆さんアンティークフェアをそれぞれ楽しんでいらっしゃいます。漆塗りのお皿がありました。こちらは病院に置かれていたものが売られていました。ちょっとシュールだなぁと思いました。でも地方の飲みの市でやはり病院の道具が売られているのを見たことがあるので、需要があるのでしょう。素敵な額もいろいろありました。花瓶やピッチャーをコレクションにしている人も多いようです。
一輪挿しに良さそうですね。すごく綺麗な絵だなと思って見てみたら、どうやらドイツ製のようです。お店の人もこのお皿素晴らしいでしょとおっしゃっていました。リモージボックスかなと思い手に取ってみると、なんと120ユーロでした。いつも飲みの市で見かけるものはだいたい2、30ユーロなので、こちらはおそらく価値の高いものなのでしょうね。このカップ&ソーサーがすごく綺麗だなと思いました。カップを持ち上げるたびにバラのつぼみが見えるんです。イギリス製でした。シャトゥの飲みの市で必ず見かけるサルグミンヌミントンです。お店や商品の状態によって金額が様々ですが、こちらのカップ&ソーサーは1脚40ユーロでした。飲みの市に詳しい飲みの市友達 K さんが以前おっしゃっていたのですが、サルグミンヌミントンは裏に書かれてある番号が重要です。フランスではシリーズが違うカップとソーサーを、それがペアであるかのように売られているので、番号を確認して購入する必要があります。でも微妙な色の違いなどでそっくりな場合も多く、お店の人に聞いても古いものだし揃わないのは仕方がないよと言われたことがあります。仲良くさせていただいている YouTuber のリリーさんも素敵なサルグミンヌミントンをお持ちなので、 YouTube や Instagram をご覧になってください。こちらはシャトゥ飲みの市初日に撮影しました。大好きなシリーズの一つ、リノットシリーズです。昔付け合わせの温野菜などを入れていたかと思われるレギュミエです。レギュミエはすでに2つ持っているので購入しようかとても悩みました。レギュミエよりも大きなサイズ、スープを入れていたスーピエールです。これもすごく欲しいので、シャトゥ飲みの市パート1に続き、また究極の選択です。こちらの窯元は分かりませんでした。こちらはベルギーの窯元です。こちらはシュワジールロアのフェカンシリーズ。一度行ったことがあるのですが、フェカンは町の名前です。購入した商品のご紹介です。サルグミンヌミントンのソーサーを1枚だけ購入しました。番号は217。10ユーロのところを8ユーロにおまけしていただきました。ソーサーは小さなお菓子や飴を乗せても良いので愛用しています。このパターンは以前購入したことがあるのですが、
大きさが微妙に違います。こちらはイギリスのコールドンですが、なんとなく雰囲気が似ているのでサルグミンヌミントンと一緒に使うことが多いです。悩みに悩んでやはりスーピエールは諦めてリノットシリーズのレギュミエを購入しました。窯元はクレイエモントローです。目立ったひびや欠け、シミなどもなくとてもいい状態です。残念ながら刻印はありませんでした。鳥や鳥の巣の絵も好きなのですが、取っ手の部分もとても気に入っています。リノットシリーズはとても好きなシリーズなので、見つけたらなるべく購入するようにしています。こちらは以前購入したラビエです。少し高さがありちょっと変わっています。状態は少し悪いのですがケーキスタンドです。その他スープ皿を1枚、大皿を1枚持っています。シャトゥーの飲みの市は規模が大きいので普段の飲みの市より少し多く買い物をしてしまいました。パート1、パート2合わせたお買い物はこちらになります。もしよろしければパート1の動画も見ていただけたら嬉しいです。最後までご視聴いただきまして本当にありがとうございました。チャンネル登録や高評価ボタンをいただけますと今後の動画作りの励みになります。よろしくお願いいたします。